しっかり寝たのに朝から体が重いのだ。昼間も眠くて仕方ないのだ。それは寝ている間に呼吸が止まっているかもしれないわ。息してないのだ。喉が塞がって、その度脳が起こされ眠りが細切れになるの。寝ているのに脳が休めていなかったのだ。睡眠時無呼吸症候群よ。いびき、朝の頭痛、夜のトイレもサインなの。日中の強い眠気は事故につながることもあります。検査は自宅でできるものもあるため睡眠外来などへ相談ください。気になる人はチャンネル登録よろしくなのだ。